さんこんにちは、刺繍画家の草野ゆきです。前回の動画でもお伝えさせていただいたんですけれども、私現在妊娠しておりまして、今は2022年の8月の下旬頃で、妊娠9ヶ月の半ばになったところです。臨月まで1ヶ月を切って、お腹の大きさもだいぶ大きくなってきました。妊娠初期の頃はつわりがすごくひどくて、安定期に入った頃からだんだん体力が回復してきて、7ヶ月になった頃にはちょっと針をまた持ってみようかなっていう気持ちが湧いてきて、生まれてくる赤ちゃんに刺繍絵を描いてあげたいなと思ったので、図案を考え始めました。その刺繍絵が完成したので、今日の動画ではこの刺繍絵を作っていく様子をまとめていきたいと思います。よかったらぜひ最後まで楽しんでご覧ください。それでは動画スタート。今日からこの虎の刺繍絵を作り始めています。赤ちゃんが虎年生まれなので、虎の刺繍絵を作りたいなと思って新しく作ることにしました。私が辰年で、夫がうさぎ年生まれなので、虎の赤ちゃんと竜とうさぎの刺繍絵を描きたいなと思います。生まれるまでに完成するといいんですが、無理せず進めていこうと思います。すごい強くなってきていて、よく動くようになってきました。私より元気なんじゃないかっていうくらい元気に動いています。このトラさんみたいにお腹の中でくつろいでくれているといいなと思いながら刺繍しています。刺繍もだいぶ進んできて、虎の赤ちゃんと竜とウサギが出来上がってきています。ちょっと妊娠後期に入ってきて疲れやすくなってきたというか、1時間ぐらい座って何かをしているとお腹が張ってきやすくなったりしてきているので、あまり無理はできないなと思いながら、でも少しずつ楽しんで刺繍を進めています。出産予定日まであともう少しで50日を切ります。昨日妊婦検診に行ってきたんですが、赤ちゃんは 2000g を超えていて、周数的にはちょっと大きめらしいんですけど、個性の範囲内ということで失敗ないということです。でも最近はお腹も重くなってきたし、胎動がものすごい大きくて、ちょっと歩いてる時とかに赤ちゃんが動いたりすると立ち止まらないといけないようなくらい、元気に元気にお腹の中で動き回っています。今私が刺繍しているのはモスモスの葉っぱですね。赤ちゃんが秋生まれなので、モスモスだったりモミジだったり秋の植物がいっぱい散りばめられています。
産予定日までちょうど50日になります。あと1ヶ月ほどで臨月に入ります。7ヶ月になる頃くらいからこの刺繍絵を作り始めているんですが、お腹の赤ちゃんの成長と一緒にだんだんと完成に近づいてきました。今最後の仕上げにビーズやスパンコールをつけているところで、今日完成できそうな予感がしています。この刺繍絵を作っている間、お腹の中で赤ちゃんが動いていたりして、なんだかすごく不思議で幸せな気持ちで作ることができました。赤ちゃんが無事に育ってくれますようにと願いながら作ってきたので、無事に完成させることができそう。